序盤から出だしが良くて、僕が若干変わってるんですけど、なかなか最初でこういう風にうまくいくことあんまりないんですよ。大体よくありがちなパターンを説明しますと、花で自分の方に、ああ、なるほどなるほど、自分にこの花の正面を向けた人が見たいですよね。だからこういう風に使っちゃう人多いです。ああ、なるほど。でこれもまあいいんですけ